へえ、今週末はこの辺りに台風がやってくるのね。どうしたんだレイム。あらマリサ。今テレビで天気予報を見ていたんだけれど、週末に台風がやってくるみたいで、心配だわ。夏から秋にかけては台風の多い季節だからな。過去には大きな被害をもたらした台風もあるし、用心するに越したことはないぜ。そうなのね。ところで、天気予報で台風の予想が出るときに、丸がいっぱい書かれた画面が出ることがあるわよね。こういう画面のことか。そうそう。この画面、よく見るけれど、具体的にそれぞれの円がどういう意味なのかよくわからないから、教えてくれないかしら。なるほどな。台風情報の正しい意味を知ることは、災害の危険にさらされたり、逆に無用に恐れたりすることを予防することにつながるからな。それじゃあ、今回は台風情報について解説していこう。まず、台風情報について説明する前に、台風とはどんなものかについて軽く説明しよう。よろしくお願いするわ。台風とは日本の南の熱帯で発生する低気圧のうち、最大風速がおよそ17メートル以上のもののことを言うぜ。風速17メートルっていうのはどれくらいの風なのかしら。風に向かって歩けなかったり、電線が音を立てて揺れたり、瓦が剥がれ始めたりするくらいの強い風だぜ。それは危ないわね。そうだな。それに、台風は活発な雨雲が集まってできており、風や雨、高潮などによって大きな災害をもたらすことがある。1959年の伊勢湾台風では、高潮によって伊勢湾一帯が水に浸かり、4000名以上が死亡。2019年の東日本台風では、関東地方や東北地方で記録的な大雨となり、105人が死亡、300名以上が負傷した。中には非常に危険な台風もあるということね。そういうことだな。それでは、本題の台風情報の見方について解説していこう。これは台風情報の画面だ。放送局やニュースサイトによって色や表現が多少違うが、今回は気象庁のホームページ画面を例に説明していくぜ。まず、この×印が今台風の中心がある位置だ。発達した台風だとこの位置には台風の目があり、その周辺の雨雲の中では最も強い風が吹いているぜ。中心付近では特に要注意なのね。そうだな。そして中心の周りの赤い円は、風速25メートル以上の暴風が吹く恐れがある地域で、暴風域、と呼ばれている。風速25メートル。ああ。風速25メートルは何かに捕まっていないと立っていられず、一部の木も倒れ始めるような非常に強い風だ。これだけの風が吹いていると、外を歩くのは危険そうね。ああ。暴風域の中では外出は避けた方がいいぜ。そして、赤い円の外側の黄色い円は、風速15メートル以上の強い風が吹く恐れがある地域で、強風域、と言うんだ。さっきも言ったが、風速15メートルは風に向かって歩けなかったり、電線が音を立てて揺れたりするような風だな。15メートルでも危なそうね。ああ。あくまで最大風速なので、常にこれだけ強い風が吹いているとは限らないが、暴風域や強風域に入る前に台風への備えはなるべく済ませておいた方がいいだろう。さらに、中心から白い線と円が伸びているが、これは台風の中心が進む地域を表す予報円、と呼ばれるものだ。中心が進む地域。ああ。例えば、この台風予報は28日18時発表の予報だが、30日15時には中心がこの円の中のどこかに、1日15時にはこの円の中のどこかに進むと予想されているということだ。ということは例えば1日15時には台風の中心が円の東端のこの位置に進む可能性もあるし、西の端のこの位置に進む可能性もあるということかしら。その通りだレイム。もちろん北の端のこの位置や、南の端のこの位置、あるいは円の中心を進む恐れもある。そうなのね。ところで時間が進むにつれて円が大きくなっていくのは、台風がどんどん大きくなっていくということなのかしら。そういうわけではない。円が大きくなっていくのは、台風の位置が絞り込めなくなってくるからだ。位置が絞り込めなくなってくる。そうだ。台風の進路を正確に予想しようとしても、実際にはある程度の誤差が生じてしまうんだ。例えば、台風は太平洋の高気圧のへりを進むことが多いのだが、高気圧が発達していれば台風の進路は西にずれ、逆に高気圧が弱ければ台風の進路は東にずれる。また、台風は日本付近に進むと、上空の強い西風に押し流されて速度を速めるんだが、この西風に乗るタイミングが少しでも早まると台風は想定より早く北上するし、遅くなれば台風は想定より遅く北上する。このような誤差は時間が経つにつれて積み重なり、
少し先なら精密に予想できる進路が、かなり先になると一つに絞り込めなくなっていくんだ。なるほど。先の時間になると台風の進路が定まらなくなるのね。ああ。ちなみに、日本の気象庁ではこのような予報のズレを考慮して、台風の進路を最大51パターン予想している。時間が経つにつれてこのように進路のばらつきが大きくなっていき、そのパターンを全て囲うように円が描かれるから円が大きくなっていくというわけだな。こんな風に予報を作っているのね。そうだ。また、台風の進路予想はアメリカやヨーロッパの気象機関も行っているが、予報円はそれらの予報も考慮して決められている。なるほど。ところで、予報円の中心にこんな風に線が引かれていることがあるけれど、これはこの線の上を台風が進む確率が高いということなのかしら。そういう場合も多いが、必ずしもそうとは限らないぜ。さっきのように予想される進路は、すべてが似たような方向ということもあるが、場合によっては東西に分かれたり、一部の進路だけが大きく違う方向だったりすることもある。この場合、多数派の進路の方に進むことも多いが、少数派の進路の方に進むこともわずかながらあるため、予報円は両方の進路を囲むように描かれることがあるんだ。そうなんだ。あれ、この場合は中心の線の上を進む進路がないわね。ああ。したがって、予報円の中心線から離れているから大丈夫だろうと思っても、実際には台風が接近する可能性があるんだ。なるほど。円の端っこでも要注意なのね。ああ。台風が近づくにつれて徐々に進路が定まっていくので、そういう場合は最新の予報を入手することが特に重要だな。最後に、予報円の周りの赤い円は、今後風速25メートル以上の暴風が吹く恐れがある地域で、暴風警戒域というぜ。さっきも言ったように、風速25メートルの暴風の中で出歩くのは危険なので、この円の中の地域では最新の台風情報に注意して、実際に暴風が吹く前に対策を取るのが重要だな。そうなのね。ところで、この例だと予報円が5日先まで描かれているけれど、それより先は台風は消えてなくなってしまうということなのかしら。現在日本の気象庁では、台風の進路予報を5日先まで行っているので、6日以上先の進路は予想図には描かれない。なるほど。それより先の予報は改めて確認する必要があるということなのね。ああ。また、台風が熱帯低気圧や低気圧に変わって、台風ではなくなる場合にも予報円は書かれなくなるんだ。そうなのね。でも台風じゃなくなるということは、安心していいのかしら。実はそうではない。台風は風速約17メートル以上の熱帯低気圧のことだと最初に言ったが、台風が熱帯低気圧に変わっても、風速が17メートル以下になったというだけで、引き続き強い雨雲が残っている場合があるから注意が必要なんだ。また、低気圧も実は危険なんだ。どういうこと？この画像を見てほしい。これは台風が徐々に発達して日本に接近し、低気圧になって衰えていく様子なんだが、発達中の画像と低気圧に変わった時の画像を見比べて何か気づかないか？そうね。発達中に比べて低気圧に変わった時の方が、雲が大きく広がっているように見えるわね。それになんというか、低気圧に変わった時の方が雲の形が崩れているように見えるわ。その通りだレイム。台風の時に比べて低気圧の時の方が、雲の丸っこい形が乱れている。それに、風が吹いたり、雨が降ったりする範囲も広がっていき、中心から離れた場所でも災害が起こったりするんだ。そうなのね。台風じゃなくなってしまったから安全というわけではないんだ。でもそれなら、なんで低気圧は台風みたいに予報円を使って進路を表さないの？さっきも言ったように、低気圧の場合台風と違って中心から離れた場所で風や雨が強まる。そうすると、災害が起こるのは中心から離れた場所になることもあって、予報円で中心の進路を精密に表現してもあまり意味がないんだ。そういうことなのね。このような場合は、気象庁が発表する大雨警報や暴風警報、市区町村が発表する避難指示や高齢者等避難の情報を参考にするといいぜ。というわけで、今回は台風情報の見方について解説してきた。最後にまとめると、赤い円は風速25メートル以上の暴風が吹く地域。ここに入る前に台風への備えが必要。白い円は台風の中心が進む恐れのある地域。台風が低気圧に変わっても危険な場合がある。といったところだな。なるほど。今までなんとなく見ていた台風予報だったけど、話を聞いて正しい意味が理解できたわ。今日はありがとうマリサ。
どういたしましてだぜ。といったところで今回はこの辺りで失礼するぜ。ご視聴ありがとうございました。